あの、桐生さん、早速相談してもいいですか？ああ、もちろんだ。どうかしたのか？実は、前のお店の同僚が近くの店で働いてるみたいなんです。前の店の？あの、カナのことを嫌ってた連中の一人か？はい、あの後、他のお店から声をかけられてこっちに来たみたいなんですけど、あまりうまくいってないみたいで、そこの店長さんにいつも脅されてるそうなんです。ほう、そうなのか。だが、もうカナとは関係ないんだろう？そうなんですけど、気になっちゃって。見て見ぬふりをするのも嫌じゃないですか？何かしたいなとは思うんですけど、私どうすればいいと思います？そいつに聞いてみるのが一番じゃねえのか？え？こうやって俺と話しててもそいつのことなんてわからねえんだ。勇気を出して直接話して、助けてほしいって言うなら助けてやる。それが一番じゃねえか？そうですね。私、勇気を出して話しかけてみます。まだ嫌われてるかもしれないけど、その時はその時でほっとけばいいんですもんね。ああ、その通りだ。悩んでいるより行動する方がかならしいぜ。はい、桐生さんに相談してよかった。ありがとうございます。しかし、自分を嫌ってた奴のことを心配するなんて、カナはお人よしだな。そんなことありません。もう同じ過ちは繰り返したくないと思ったんです。同じ過ち？前のお店で私は最年少で、周りは全員先輩だったので遠慮しちゃって、ちゃんと向き合わなかったんです。もっとこうした方がいいとか、もっとちゃんとやりましょうとか、思ってることはいっぱいあったけど、喧嘩したくないし、何も言わずに我慢してました。そうなのか。でも、その積み重ねでお互いすれ違いになって、結果的に前のお店はまとまりませんでした。昔は、それはあの人たちのせいだと思ってた。でも今は、自分の責任でもあったなって思うんです。ちゃんと勇気を出して向き合っていれば、前のお店でも今みたいに楽しくできたかもしれないって。かな。立派に成長したな、かな。少しは大人になれたのかな。でも、成長できたとしたら桐生さんたちのおかげです。ユキさんも小雪ちゃんも桐生さんも、一人の人間として私を見て向き合ってくれた。だからこそ気づけたんです。時に喧嘩しても傷ついても向き合わないとダメなんだって。ふん、そうだな。今のお前なら前の店でもうまくやれそうな気がするぜ。ありがとうございます。あ、でもフォーシャインはやめませんからね。ああ、やめさせないさ。それにしても、今日はカナの成長を感じる日だったぜ。そうですか？自分ではよくわからないですけど、そう言ってもらえるなら嬉しいです。このまま成長し続けて、将来的にカナはどんな感じになるんだろうな。どうですかね。自分としては10年後ぐらいにはキャバ嬢以外の仕事についていそうな気がしてます。ほう、なぜそう思うんだ？私、背も小さいし、もっと綺麗な子はたくさんいますから、超一流にはなれないと思ってるんです。だからどこかで見切りをつけて、もっと自分に合う仕事を探すのもいいかなって。もちろん今は楽しいですし、キャバ嬢でいる以上は
全力で頑張りますけどね。カナが超一流になれないことはないと思うが、まあカナまだ若いんだ。可能性はいくらでもあるさ。じゃあ逆に桐生さんから見て私は10年後どうなってると思いますか？俺はやっぱりキャバ嬢をやってると思うぜ。超一流のキャバ嬢に慣れているんじゃないか？え？本当ですか？私なんかで慣れますかね？ああ、慣れると思うぜ。誰よりも真面目に努力できるカナならな。カナは真面目に努力することが当たり前だと思っているが、それは誰にでもできることじゃない。セクシーさや可愛さなんかよりもすげえ才能だと俺は思うぜ。キリュウさん、ありがとうございます。すごい胸に刺さりました。努力できるのも才能。そうですね。もっと自分に自信を持てそうな気がします。それはよかった。お前は立派だ。胸張って頑張れよ。はい。はあ、桐生さんにいろいろ話してすごく気持ちがすっきりしました。そうか、それはよかった。俺もカナと話せて楽しかったぜ。はあ、いっぱい話してたらお腹が空いてきちゃった。結構長く話しましたね。そうだな。不思議だな、桐生さんと話してると時間が経つの忘れちゃう。この前恋愛は当分いいとか言っちゃったけど、桐生さんみたいな彼氏なら欲しいかな。俺も気持ちは同じだぜ。え、それってどういう？俺も時々思うんだ。俺みたいな彼氏なら欲しいかもってな。そっちかい。もうどんだけナルシストなんですか、桐生さんは。冗談だ。カナは本気で受け取ってくれるから冗談の言いがいがあるな。本当に勘弁してくださいよ。せっかく勇気出したのに。すまんすまん。しょうがないな。やっぱり桐生さんと話してると面白い。